ございます。カオルくん。はい、注目。あら、おい、チャイム鳴ったぞ、そのバカチンが。おはようございます。おはようございます。さあ、今週のお出かけライブは宮城県からお届けします。どうしたどうした。さあ、この学校の雰囲気、懐かしくないですか。バカチンが。でですね、これ今日来ているこの小学校は、平成24年に廃校になった小学校なんですけれども、今大人気スポットに生まれ変わったんです。おう、今日は仙台市から車で40分ほどの宮城県川崎町の長谷倉小学校、改めイーレ長谷倉王国に来ています。日本の学校ですね。イーレというのはスペイン語で行こうという意味なので覚えておくように。でもなぜスペイン語かと言いますと、この川崎町にゆかりのある偉人の存在があるからなんです。それがこちらの方です。あら、仙台藩慶長剣王施設さん、長谷倉常長でござる。長谷倉さん、よろしくお願いいたします。よろしくお願いします。長谷倉さんはおよそ400年前の伊達政宗の命を受けてスペインに渡り、で貿易の交渉を担当したお侍さんなんですよね。そして長谷倉さんはこちらの地域で育ったんですよね。さよう。無論この小学校で学んだわけではないが、この建物の裏手にはわしの墓もある。こたびわしが薫殿を案内いたす。ついてまいれ。いいですか、よろしくお願いいたします。いざ参るぞ。はい、行きましょう。かっこいいですね、セリフも。セリフ。さあ、あ、こちら学校の中に入るので廊下がやっぱ珍しいですよね。そのまま残っていて、懐かしい、懐かしい雰囲気があって。まあでも雰囲気はね、まあ、学校はありますね。小学校らしい、残したまんまで絵もあったりして、卒業生からの贈り物なんですよね。卒業生だな、これ。何にとっては懐かしい風景にござろう。うん、懐かしいですね。はい、でどんどん奥行きましょうか。ちょっとカメラさん、撮ってください。はい、でこちらのスペースでは産直になってるんですよ。毎日新鮮な地元の野菜がたくさん並んでいるんですよ。例えばこの土付きネギとかもたくさんあるんですね。タオル殿。はい、こっちじゃ、こっちじゃ。はい、お参れ。呼ばれました。じゃあもう追いかけていくパターンなんですかね。よし、行こう行こう行こう。で、あ、今長谷倉さんが入っていった場所が職員室。なるほどね。じゃあどうなってるのか見ていきましょうか。失礼いたします。タオル殿、遅いぞ。あ、職員室が見てください。すごくおしゃれなレストランになってるんですね。素晴らしいです。でこちらのレストラン、実はあるものの、専門店なんですけれども、そのあるものというのは長谷倉さんが初めて日本人で口にしたものだと言われているんですけれども、野良さん、なんだかわかりますか。なんだろう、しもしも、しもしも、ナタデココ。ちょっとそういうことじゃないよね。ナタデココって言ってますよ。ましたね。どうだろうな、どうだろうな。じゃあ正解、正解はこちらです。じゃじゃーん。カカオの専門店なんです。カカオ。長谷倉さんはそのカカオから作られたチョコレートを初めて日本人が口にしたと言われているんですよね。まあ400年以上前のことゆえ、まあ諸説があるがの。さて薫殿、はい、ここはカカオの特別な料理を振る舞う場所になっておる。ちそいだす。こちらじゃ。料理があるってことですね。待って。ああ、見てください。たくさん料理がありますね。これカカオ料理。隠し味にカカオを使ったカカオカレー。そして、これは地元蔵王牛をカカオソースでいただくステーキ。そして、これがうどん自体にカカオを練り込んだカカオカレーうどん。そして、わしがおすすめなのがこのデザートじゃ。たくさん美味しそうな料理がある中でおすすめなのはこちら、チョコレートなんですね。でこのチョコレートはこの学校のオリジナルのチョコレートらしく、調理室で作っているそうなんですよ。じゃあせっかくなので一ついただきます。それ行くの。いただきます。カレーカレーとか麺とか知りたいな。カカオからチョコレート普通だからでしょ。うまいかも。ビターな感じというかコクがあって美味しいですね。これも実はこのチョコレート、この学校で
作られているあるものが練り込まれているんじゃ、わかるか。ここにも何かがね、カカオ以外香りがしますね、うん、あ、もしかして、うん、あれだ。何、なんだろう。ここは学校の体育館です。ここに置かれているのはステンレス製のタンク。その中にブドウを入れます。さらに酵母を混ぜて発酵熟成させます。出来上がるのが、そう、なんとワインなんです。体育館ワイナリーから年間3万本のワインが生まれているんです。いや、ワインが入っていたんですね。で、その体育館がこちらなんですけれども、一見もう見た目は普通の体育館ですけれども、うん、中にはそのワイナリーがあるんですけれども、はい、ここでは実際にワインを飲むことができるということなので、うん、中入っていきましょうか。で、中入るとものすごくワインの甘酸っぱい香りが漂っているんですよ、うんうん、中に入ると見てください、体育館とは思えないぐらいのおしゃれな空間が広がっていますね。天井が、ね、隣ナイフはワインセラーもあって素敵ですよね。で、足元見ていただきますと、もう体育館のそのまんまの名残が残ってます。こういったテープとかもそのままなんだそうです。おはようございます。おはようございます。こちらのワイナリーの代表の坂口さんです。よろしくお願いいたします。よろしくお願いします。坂口さん、はい、いかがですか、こういった小学校でワインを作るというのは、はい、あのとてもこの環境でやらせてもらえることがすごくありがたくて、うん、あの地域の方もすごく応援して温かく見守ってくださってます。そうですね、はい、もう、はい、地元の方々からの応援があり、そして各地でワインの研究をされたということで、はい、作り上げられたのがこちらにあるワインですね。見てください、さまざまな種類のワインがありますよ。オレンジもある色がね。で、その中でこちらが今年新作でできたワインですね、はい、どういった特徴があるんですか。そうですね、私たちはできる限り自然な作りを目指してまして、あのブドウ 100% のジュースを発酵させて、何も添加せずに野生酵母で発酵させて作ってます。はい、はい、じゃあワインを飲んでみてもいいですか。はい、 ありがとうございます。はい、はい、はい、うわあ、お、綺麗な色してますね。はい、はい、ぜひどうぞ飲んでみてください。失礼いたしますね、本当に透き通るような色。じゃ、わかりますよ、僕はもう23ですからね。いただきます。揺らし、お、揺らすのが優しいですね。先揺らしてからなんで揺らすんですか。飲んだ後ワイングラス揺らす人は珍しいなって話をしてた。ワイングラス揺らす人はそうなの、ね、飲んだね。でも本当にやっぱブドウの香りが漂ってますし、うんうん、そうでしょう。深みがありますね。深みがありがとうございます。こういう形ですね、小学校がもう新しく生まれ変わってるので、皆さんぜひ足を運んでみてください。では皆さん声揃えていきますよ。お、川崎町の新しい未来に乾杯。はい、はい、皆さんありがとうございました。おお、飲んでますね。ワインがね、体育館で作られてる、うん、一番気になったのはね、カカオが練り込まれたうどんですよね。本当に、あれ本当にちょっと食べて、ね、美味しく食べてほしかった。普通にチョコ食べてます。それですね、うん、皆さんぜひ行ってみて味のコラボを確認ください、はい、さあ続きましてはこちらのコーナーです。